母は瀕死判定、小5息子の驚きの反応に突っ込み続出。小学生の子供が穴の開いた靴下をまだまだ履けると言って投稿したエピソードが話題になっています。母親は驚きつつもその様子を SNS に投稿し多くの共感を得ました。学校では誰にも気づかれずに済んだようです。みんなの反応。靴下の穴の開き方って歩き方で変わるんだね。うちの夫と息子は足指の付け根に穴がすくんだけど、脇指で歩くから巻き爪に悩んでるんだよね。めいっ子の旦那さんたちも同じで、親戚の集まりでみんなで靴下の穴を見せ合って巻き爪の話で盛り上がってたよ。不法の練習で靴下の擦り減り方から歩き方を変えるためにわざと薄い靴下を履いてたんだ。西洋的な歩き方だと指の付け根がすり減りやすく、倒れ込むように歩くとかかとがすり減るし、すり足だと指先がすり減るのが面白かったよ。男の子の子育てって本当に疲れるし、イライラすることも多いよね。母親は怒ってばかりで悪者になりがち。でも寝顔とか手抜き料理を喜んで食べる姿を見ると、こんなに可愛い生き物がいるのかって思う瞬間もあるんだよね。男の子を育てるのはすごいエネルギーと想像力が必要で、まるでコッタプロジェクトみたいなクリエイティブな仕事だと思うんだ。うちの息子も幼稚園から使ってたタオルケットを小学5年まで使ってたけど、ボロボロで捨てようとしたら怒られた。でも新しいタオルケットとゲームを買うことで説得したら納得してくれた。今ではボロボロになると新しいのが欲しいというようになったから、きっかけを作ると子供は変わるんだなって思ったよ。おいっ子が靴に穴が開いてもお気に入りだから捨てず、雨の日に靴下がびしょびしょになってやっと捨てた。大人と子供のアウトの基準が違うのに感心する。登校時や洗濯時に気づいたら履き替えさせたり捨てたりしようよ。写真撮る意図間があるならそれくらいやってほしい。ネタとしては笑えるかもしれないけど、見た目も良くないし履き心地も悪いはず。親がちゃんと見てあげないとと思われるかも。基本的な身だしなみは教えてあげてほしいな。小1の時、穴の開いた靴下を履き続けたくて母が手縫いを教えてくれたんだ。それで7歳でも手縫いができるようになって、子供に物の自己管理を教えるのもいいなって思ったよ。靴がボロボロだと足を怪我するから、すぐに新しいのに変えた方がいいよ。見た目は大丈夫でも、雨の日に雪で滑って股関節を痛めた経験があるんだ。靴底の溝がなくなってたのが原因だった。地震や天災がどこで起きるかわからないから、ボロボロの靴で瓦礫の上を歩くのは危険だよ。鉛筆や消しゴムをどこまで使えるか試すのは楽しいけど、靴はそういうわけにはいかないね。怪我しないように気をつけてね。靴の履き方やサイズが問題かも。普通はつま先に穴が開くよね。お母さんが処理すればいいんじゃない？男兄弟がいない私には息子2人の日常が驚きの連続。でも姉の4兄弟はもっとすごくて、姉も驚かないらしい。写真がネタで送られてくるよ。子供が靴をボロボロになるまで気にせず履いてるのはうちだけじゃなかったんだね。サイズアウトする前に傷んで買い替えが必要なんだけど、本人は気にしてないし、試し履きも面倒がる。でも新しい靴を買うと喜んで履くんだよね。年頃になったらおしゃれとか気にするようになるのかな。上の子は小5で穴あきパンツを履き続ける。服は150だけど140のヨレヨレパンツが好き。下の子も大きめサイズのヨレヨレパンツが好き。恥ずかしいけど男のこだわりを見守ってる。靴下に穴が開いてても小学生男子なら普通だし、そんなに気にしなくてもいいんじゃない？私も子供の頃はすぐ穴が開いてたけど、大人になったら全然すかなくなったよ。県民省で栃木の人が靴下に穴があっても履き続けるって話があったよね。おはよう靴下って言うらしい。関東は座敷文化じゃないからかな。関西では飲み屋でも靴を脱ぐから靴下に穴が開いてるのはダメなんだ。だから大人も子供も靴下が薄くなったら捨てるんだよね。写真みたいな靴下履いてる子は何か事情があるのかもって思われるんだ。うちの子の靴下、指の方がよく割れるんだよね。それにうちの犬が息子の靴下大好きで、帰ってくるとすぐに引っ張って持って行ってカビカビしてるの。靴下が履いてて破れてるのか、犬が噛んで破れてるのかわからないけど、割れる頻度が増えてる気がする。早く洗濯カゴに入れてって言ってるけど、いつも犬に取られてカミカミされちゃう。もっと物を大事にしないとね。スニーカーのつま先が破けたけど履きやすくて履いてたら、母が見かねてお金くれた。お金がないからじゃなくて、この靴が運命の一足だったから。母にみすぼらしいから買ってくれと言われたけど、古い感じが好きなんだよね。子供が靴をすぐボロボロにしちゃうんだよね。お金ないけど買い替えてる。周りの目もあるし、服
装に気を使ってほしいな。穴開き靴下は足に良くないから、洗濯中に気づいたら捨てた方がいいよ。男の子が靴下を片方だけなくすことが多く、下着は破れても履くので困ってるんだよね。子育てって驚きと発見がいっぱいで、人生を豊かにしてくれるよね。息子が雨降りそうだから傘持っていくねって言ったのに驚いたよ。息子が小学生の頃、寝癖がすごくて本人は気にしてなかったから私も指摘しなかったんだけど、大人になってからその話をしたら直してよって怒られたんだよね。靴下もこだわりがないならそっと書いてあげてね。 W 穴の開いた靴下を履く理由がわからない。洗濯時に見つけても捨てないのか確認するのか不明。息子の靴下は全部同じにして片方なくしてもバレないようにしたんだ。息子がボロボロのお道具箱と筆箱を使い続けていて、買い替えようと言っても譲らないんです。友達も同じらしく、先生にはネグレクトじゃないと伝えたいです。男子って何なんでしょうね。お金があるなら買い替えてあげて、普通は不便がないようにするよね。家族の男子全員靴下もパンツもボロボロで、縫ってくれって頼まれるんだけど、旦那にはその状態で倒れて救急車で運ばれるのはやめてって言ってるの。その穴は大きすぎるから新しいのに変えた方がいいよ。つま先に穴が開いたら捨てる派と縫う派、どっちが多いんだろう。母は縫ってたけど私は捨てちゃう。みんなの反応としては、子供の靴下の穴に対する寛容さや共感が多いです。少数意見としては、親がもっと注意を払うべきだという声もあります。当チャンネルの意見としては、子供たちの行動はしばしば大人の想像を超え、驚きと発見に満ちています。特に男の子の育児はエネルギーと想像力が必要で、時には大人の基準とは異なる価値観を持つことに気づかされます。子供たちの個性を尊重しつつ成長を見守ることが大切だと感じます。